カリチク川は、ウクライナドネツィク州を流れるカルミウス川右岸の支流である。カリチク川はおそらく、資料に見られるカルカ川と同じ川であると推定されている。カリチク川の源流は、ドネツィク州のザポリージャ州との境界線に接するカリチニブカ村である。河口は、マリューポリ市にあり、カリミウス川の川口から 6km の地点に流入する。 カリチク川の長さは 88km、流域面積1263平方 km、水量30立方メートル、秒である。また、付近のベルダ川とカリチク川の流域との間は、ウクライナ草原自然保護区の一部となっており、石造りの寮母という名の近寮区がある。カリチク川には、ヒゴイ、僧魚、白蓮等が生息している。上流、中流は、 農業地帯からの沿岸で、下流はマリウボリからの生活排水によって汚染されている。水中には石油成分や不揮発性のフェノールの増加が見受けられる。また水源から川口まで硬化作用が増加している。川口近くの硬化作用は2 5ムに及ぶ。マックス・ファスマーはカリチクという名はスラブゴハの五根。 に由来すると推測されるが、インドヨーロッパ語族のける、カルマイナスに基づけば、スキタイ語を起源とする可能性をも除外するわけには、いかないと論じた。しかし、黒いという言葉は、他の語感から生じたもので、イラン語群では、ワス鈴を意味する。アレクサンドル・シャポシュニコフは、カリチクは、スラブソゴのカルから派生したとみなしている。中、キリル文字はラテン文字に転写すると、 カルに相当する。カルカというな記実された出来事には以下のものがある。この文献上のカルカはカルチク側のことであり、カルカハンの戦いはカルチク側の上流、石造りの両母付近で行われたという見解がある。この見解はケイクドリショフ、スベトラナプレトニョーバによって支持されている。一方、例えば、ウラジーミル諸部君はこの見解に疑問を呈している。 また、エヌブレアンデルベルグ、イ、e、ートレフェンリエフによって、カルチク川西で、考古学的発掘調査が行われたが、カルカカハンの戦いの場を明らかにする、新しい証拠はもたらされなかった。ABC、AB、3、ありがとうございます。